はい、陽介です。今日は10月の1日、ですね。緊急事態宣言も、全国解除されましたので、早速今日はちょっと唐津の方に来てみました。台風16号の影響で風が、北寄りの風がね、ちょっと強くなりそうなので、風が吹いてもあまり影響がなさそうなところをちょっと地図で探して、そこに行ってみようかと思います。まあ釣れなければまた場所を移動して他のポイント探せたらなと思ってますけど、また今日行くところもね、なんか釣れてる情報とかなんかそういったものがあるわけじゃなくて、いつも通りの行き当たりばったり兆候ですので、まあ期待はできないかもしれませんけど、釣れれば言い方が釣れるかもしれません。じゃあちょっと頑張ってみます。現地に着きました。ちなみにここはですね、唐津の肥前町、肥前町の大浦浜港、大浦浜漁港かな。後ろにね、こっちが多分北側になると思うんですけど、この山がね、風を止めてくれればいいけど、もしかしたら駆け降りてくる風で、風が強くなると無理かもしれません。で、なんか手前というか、その辺にトゲトゲが出っ張ってるんで、ちょっとね、どうなんかわかんないですけど、で、状況もわからないんで、今日はジェット天秤でやってみます。ジェット天秤25号で、針は2本針にしてます。さあ、ちょっと投げてみますね。どうなるかな。錆びけるというんですけど、大丈夫そうかな。表面は何の反応もなりませんでしたね。はい、大浦浜漁港かの手前の護岸のとこで2頭ほどしたんですけど、何の生体反応もなかったんで、ちょっと奥に、漁港の奥の方に行ったんですけど、やっぱコロナの関係で釣り禁止の看板が立ってましたので、ちょっとね、やっぱり投げれないので、近くのいろは島の方のサーフに行ってみようと思います。少し風が出てきましたけどね。で、さっき雨がちょっとバラバラ降ってましたんで、どんなですかね。今時刻が7時10分ですね。ルアーマンの方が2人ほどいますけど、どっちで釣れるのかな。ちょっとここも初めてなんでよくわからないんですけど、近いのでね、ちょっとこっちに行ってみたいと思います。ちょうどこの林とか山が風を受けてくれるかもしれないですけど、はい、じゃあちょっとどうなるかやってみます。できたんで投げていきます。ちょっとね、ここも状況がよくわからないんで、またジェット天秤に、2本針でやってみたいと思います。よいしょ。さっきまでね、雨がちょっとバラバラ降ってたんですけど、日が出てきましたね。2人なし、餌も残ったままですね。ないのかな。はい、ですね、なんか3カ所ぐらい回ったんですけど、どこ
こもやっぱ漁協は、あ、漁港か、漁港は釣り禁止なんですよね、看板があるので、もうちょっと諦めました。でもう一箇所ちょっとねサーフの方に寄ってから帰りたいと思います。もう今時刻が10時過ぎになっちゃいました。よいしょ。なんかね釣れればいいんですけど、せっかく来たんで、もう仕掛けも変えずにねジェットテンミンのままやります。針を3本つけてます。一人ね投げ釣りの人が置き竿でちょい投げの方がいたようで、キスが 2,3 匹釣れてるらしいです。よいしょ。まあいることはいるんでしょうね。ここなんかここ 2,3 日なんか全然釣れないというふうに言われてました。さあちょっと頑張ってみます。デカギス。おいしょ。やった。やっと来たね。よいしょ。ああ、粘ってやっと。デカギス。よいしょ。さあ何センチだ今日は。やりました。今日も20センチオーバー来ました。まあでも 21.5 か。え、22、ああギリ22かな。あ、もうこの1匹見てっかな。よいしょ。やった。でも今日この1匹だけです。よいしょ。やっと1匹釣れました。サイズが22。なんか撮影始めて今日で何本目の動画になりますかね。あの20オーバー毎回あの夜釣りの時はダメでしたけど、20オーバー大体釣れてはくれるんですけど、なんか22とか 22.5 とか、もうあのそれ以上のが釣れないのはなぜなんでしょうか。今日ね今やってともう10時50分ぐらいですね。いきなりガタガタ来ました。もうほんと手前でしたね。もっとねサイズあるかと思ったんですけど、今日も22センチ。いやまあよかった。よかったのかどうなんだ。こういうのがね 4,5 匹混じりながらある程度数も釣れると嬉しいんですけど、ちょっとなんか群れでいるという感じではないんでしょうね。ちょっとね餌ももうほとんど使ってないので、もうちょっと頑張ってみます。左側なんですけど、ここも沖の方にねあの浮き輪がずっと右から左に向いてるんですけど、あれの近くまで投げるとなんか藻があるようで、沖の方はなんかちょっと錆びてないですね。手前の方でちょい投げです。ここも
のは多分知ってる人しかわからないですよね。一応はね、ビグビグバチバチになるとわかるんでしょうけど、動画でね、やっぱりこう当たってる感覚っていうのはね、なかなか竿先の動きでは伝わんないかなと思います。結構ね、実は小さいんですけど、当たりがね、大きい当たりで楽しめるんで、まあ、ぜひぜひね、皆さんちょっと釣ってみたらいかがでしょうか。こんな爆風で声が入ってるのかどうなんでしょうか。2匹です。ダメだ、釣れよ。いしょ。今時間が11時50分ですね。もう釣れないので今日は帰ります。せっかくね、こっちまで来、ちょっと遠くまで来たんですけど残念です。で、今日の釣果2匹だけ、22センチが1匹と、もう1個ちっちゃいの1匹ですね。隣の釣りの方にね、もらってからで帰ろうかなと思ってます。よいしょと。これなら近所に行ってた方がほど釣れてたと思いますけどね、残念です。はい、お疲れ様でした。以上ですね。今日は、イマリのイマリンビーチ、最後はイマリンビーチに来ました。風もねちょっと強いんですけど、釣れませんでした。残念です。お疲れ様です。